ついにエンダーアイの素材が揃った。ポケモンと暮らし開拓生活、ついにエンドに行く時が来ましたか？ついに来ました、この時が。今までケイシーかユンゲラーを見つけたらコツコツ倒してきて、ようやくエンドに行くだけの数が集まったよ。いよいよエンドに行く時が来たんだね。でも、エンドに行くのはどんな目的があるの？よくぞ聞いてくれた、エイカちゃん。この開拓生活シリーズの目標は、アルセウスをゲットすること。そのアルセウスを召喚する展開の笛は、まず、全タイプのプレートを揃えないと入手できません。そのうちの4種類が、エンド関連の構造物の宝箱で入手できるわけ。エンド遺跡で入手できるのが、不思議のプレート、竜のプレート、鋼鉄プレート、そしてエンドシティの宝箱には、同じく不思議のプレートと、コアモテプレート、計4種類のプレートを集めることができます。宝箱はポケクラバージョンに変わってるから、どんなお宝が入ってるか楽しみだな。噂ではマスターボールも出る可能性がありますよ。マジで？もしマスターボールもゲットできたら、アルセウスもゲット確定できちゃうね。アルセウスゲット確定は熱すぎる。ただ、エンドシティ探索の前にやることが一つ。エンドラ討伐。リザードンが乗せてくれるので、エンドシティ自体はいけますけど、帰るためにはどうしてもエンドラを倒さないといけないんですよね。ということでプラズマ弾防具を解禁する時が来た。武器はクロスボウがあるから使ってみようっと。普段主さんが使うのは弓ですけど、クロスボウでもクリスタル破壊できるでしょうか。炭鉱作業用の鉄ツルハシ、ボールさん用にここに入れておいてっと。これでエンド探索中も炭鉱作りをしてくれますね。さあ、エンダーアイが指す方向は？タイガの森方面に向きました。あっちの方角はまだ遠くには行ってないから、どんなバイオームがあるのかまだ解明できてないね。エンド遺跡の行きやすさとか考えると、山岳地帯とか海じゃなきゃいいんだけどな。この森を抜けたら、何が待っているでしょうか？それじゃあ今日もよろしくね、リザードン。うわー、一面タイガの森が広がってるね。ここまで広がってるとは思わなかった。すごい規模だね。タイガの原木で大規模建築ができそうですよ、主さん。急に巨大建築進めてくるジャンペル君。お、タイガの森も終わりますね。周りに様々なバイオームが見えてきました。左の方にピンク色の街が見えてきたよ。ピンク色の街、また見たことない見た目の街が出てきた。あと、海のバイオームも。これは、海を越えていくパターンでしょうか？それか海底にあるパターン。海底にあっても、エンド遺跡がはみ出てたりしてたら見つけやすいから、海底にあるんならはみ出しスタイルでお願いします。あれあれ、思ってた方向とも楽なんだけど。エンダーアイが、来た方向に戻っていったよ。ということは、遺跡を通り過ぎましたね。意外と近くに遺跡あった。なんならもうこの辺にあるってことだよね。うお？エンダーアイが、ピンク色の街の方角に進んでるけど。まさかね。ちなみにここは桃色の見た目通り、フェアリータイプのジムがある街のようです。タイプによって街の雰囲気が全然変わってくるんだ。遠くから見て色を判断すれば、どのタイプのジムかっていうのが一目でわかるのいいね。アレックス主さん、まさかこのジムの下を掘り進めていく。街の元に遺跡があるって、そんなことあるの？あるんです。待って、図書館も餌買ってるんだけど。主さん、図書館には宝箱チェストが設置されていますよ。とわー、宝箱が燃える前に消火しないと。ダメです、主さん、すでに火の範囲が広すぎます。あった宝箱。とりあえず中身だけ確認させてもらおう。エンチャントボンとジュエルが入っていました。一番欲しいのはプレートなんだけどな。もう一個は図書室の2階部分にある、見慣れないアイテムが一つ。イナズマカセット？ゲノセクト専用アイテムみたいですね。エンドとゲノセクトは一体何の関係が。おし、図書室の宝箱は確認完了。ということでお邪魔しました。おー、早速来たー。不思議のプレートゲットです。ただ、このタイプのプレートはエンドシティでも手に入るから、贅沢を言うなら硫化鋼鉄プレートが欲しかった。遺跡の噴水ゾーンにミニ硫出てきたんだけど。こういうところにもミニ硫は出てくる可能性あるんですね。ひょっとして今のすんごいレアなことだったりする。あれ、もうエンドポータルの部屋見つけちゃった。もうちょっと遺跡の宝箱見つけたりしてからの予定だったのに。この遺跡、洞窟や渓谷と連結してかなり調べにくいので、別の遺跡を調べたりするのもありですね。遠出はしやすい環境だし、その作戦の方がいいかも。一応しこのシリーズでもエンドラと戦うぞ。今回のポイントは、クロスボウでもいつも通りエンドクリスタルを壊せるか。特に鉄合子クリスタルですね。いつもの弓みたいに貫通できるでしょうか。まずはクロスボウの軌道の確認から。軌道は弓と同じかな。弓と同じ容量でいけそうだ。さあ、問題の鉄合子クリスタルはどうでしょうか。
クロスボウだと貫通できないとかないよね。クロスボウでもいつもみたいに鉄格子クリスタル壊せてる。これはエンドラ戦か企画。もう片方の鉄格子クリスタルも壊してっと。高いところにあるクリスタルは、リガードンに乗って壊しに行く。こういうところが、ポケモンと協力する強みですよね。もしこれでオッケー、あとはエンドラに直接攻撃するだけだ。あ、敵モブ倒したのこれが初めてだったんだ。エンダードラゴンが、倒したマイクラのモブの中で最初となるのも、ポケクラ醍醐味といえば醍醐味ですね。ポケクラはマイクラの敵モブが出なくなるもんね。落ちてきた経験値もしっかり回収してっと。さあ、ここからが本番。エンドシティの宝箱探しだ。エンド大陸の冒険スタート。エンドシティの宝箱もまたポケクラ仕様なので、どんなアイテムが入っているか楽しみですね。楽しみといえばもう一つ、あっちょうど光の柱が見えましたね。エンドにもダイマックスポイントがあります。表の世界とはまた違ったポケモンがいるからね。この巣にいるポケモンは、このシルエットはピッピだね。ランクが星2だったので簡単に倒せましたね。これが星3とか4になってくると結構強敵になってくる。推しゲットもできた。あ、エンドシティやったよ。しかもエンド6付きだ。これは宝箱をいっぱい開封できるね。必ず引き当てたいのがコアモテプレートですね。敵モブは出てこなくなってるからシューカーの心配もないのか。効率強化レベル5のツルハシきた。エンチャント済みのツール類は変わらず出てきますね。あとジュエル系とショップで高く売れる系のアイテムだね。オッコインがシルバーにランクアップした。お次はエンドシップの宝箱ですね。ジュエルもエスパーとアップタイプのものが入ってるんだ。うっわ、このエンチャントのモリモリ具合すんごい。これは作業がはかどりまくりますね、主さん。防具は、取っておいた方がいいのかな？エンドラ戦終わったし、これから戦う予定ないしな。ビーコンとか作るなら、ウィザー戦もやらないといけないですよ。エンチャントモリモリの防具は一通りもらっておこうかな。ここではプレートは出なかった。次のエンドシティに向かおう。次のダイマックスポケモンは星3のソーナンスですね。今回選んだのはサニボーン。ダイナックルを向こうにできてるのがバッチリ効いてる。推し、星3のダイマックスポケモンも楽々倒せた。え、星3になるともらえるアイテムが一気に増えるんだ。経験アメも L サイズになりますし、特性カプセルももらえましたね。星3クラスからは積極的に挑んでいこうっと。そして2つ目のエンドシティは？うわーったー。無事3つ目のエンドシティで入手できましたね。よかった、思ったよりも早く出てきてくれた。これでエンドシティで欲しいプレートは揃ったけど、バックパックにまだ余裕あるし、もうちょっと探索してみよっかな。ダイマックスポケモンも誰がいるかまだ気になりますよね。そのダイマックスポイントをまた発見したんだけど、このシルエットってメタングだよね。おお、これはレアなダイマックスポケモンですよ。しかもメタングだよペル君。ランクが星4だ。今までの中で一番高いよね。待って、味方ポケモンこれ大丈夫？お願い、魔法使、にょー。一撃で半分持っていきました。さすが魔法使です。ねえ待って、どんだけメタング行動するの？ずっと俺のターンしてるんだけど、さすがにもう終わりだよねこれ。あったい、最高打ちました。大スキルにラスターカノンもおまけで打ちました。さらにおまけで大スキル打ちました。何回行動するんだー。逆にあれだけ行動して耐えてるマホクシーすごくない？マホクシーが行動する前にバリアが解ければ倒せます。ナイスピカチュウ電光石火。なんでうまく決まらないの？再びずっとメタングのターンです。なにこれ？バックパックも満杯になっちゃった。次のエンドシティがラストになりそうですね。でもお宝いっぱい集められたよね。開拓拠点に持って帰るのが楽しみすぎる。すでに次のエンドシティが見えてましたね。ということでここを今回の探索最後のエンドシティとする。まだ出てないアイテムとかあるのかな？あ、二つ目の不思議のプレートだ。これは、アルセウスのタイプ変化のために取っておいた方が良さそうですね。そっか、一つは展開の笛入手のために使っちゃうから、タイプ変化のためには二つ目を用意しておかないとなんだ。推し、ここが最後の宝箱だ。ほわー。最後の最後出たー。まさかこんなタイミングで出てくるとは。すごい運だねセブン君。今年の運全部使い果たしたかも。ということで今回のエンド探索で集めたアイテムがこちら。じゃーん。これを見て今回の探索点数を与えるなら777点。